はい、バンヘレン、オー・プリティ・ウーマンですね、ロイ・オービソンの曲のカバーなんですけども、ポップな曲ですけどもね、A のコードから始まります。ギターでいうところの、アドナインスとよく言われてるフォームですね。5弦開放から、4弦3弦が2フレットで、2弦が開放になるので、ここは4弦と3弦と指を分けて押さえましょう。そのままマイナーコードへ動きます。 A から6弦2フレットの F シャープですね。コード部分で弾いてることは同じです。ベースノートが変わるだけですね。もう一回で、有名なリフに、移りますね。ここは、6弦開放から4フレット7フレット B、G シャープ B というふうに動きます。まあ、小指でしょうね、エディゴ。で、5弦が5フレットで B ですね。で、そのまんま D のハーモニクスを裏で。これは4弦と3弦7フレットを薬指でこうハーモニクス、こうですね。ここに こうやってっていうふうにリズム、またこうリズミカルにアーミングでリズム癖をつけてる感じですね。1回目がそうです。2回目はそのまま開放へプルしながらアーミングダウンですね。で、4拍目プリスタンドあって、そこから繰り返しになります。で、繰り返しのところが、面白い動き方をしていて、でもやってみるとすごく理にかなってるというか、トーンをきちっとこうコントロールしてるというか、リフを歌わせるときにどの弦でどの音を出していくかということをやっぱりよく考えてるなっていうのが分かるんですけども、こういう変わった動き方をしてます。ここまではさっきやった頭と同じなんですね。で、人差し指で終わってるはずなんですが、そのままこの指飛んで4弦の4フレットですね。ここから4、2、0っていうふうに、最後の3つの音は4弦でミュートをかけながらタンタンタンっていうふうに下がります。で、開放で最初弾かれてた低い E っていう音は、今度はここからは8分でタラっていうふうに1弦2弦の開放アップですね。こんな感じです。で、このアップアップというふうに、まあ、できないテンポでも全然ないので、わざとこうアップアップというふうに1弦から音が聞こえてくるように弾いてみましょう。まあ、エディもよく、スターフリートっていう曲なんかでもやってましたけど、こういったリフの弾き方だったりしますね。開放弦で1、2弦、E の
高い音でコード1をフックで弾くときなんかっていうのはアップアップっていうのでこうリズミカルにやるっていう、だからあまりこうオルタネイトとかそういった、常識にとらわれてないで、うまくやってみてください。こんな感じになります。